じゃあ1問目いかせていただきます。はい、はい、次のうち佐賀県が生産量全国1位のものはどれということで、はい、3択でいきます。はい、1いちご、2海苔、3玉ねぎ。こう1番です。いちごで。はい、ありがとうございます。じゃあもう1問、はい、いかせていただきます。孫正義さん、ソフトバンクの社長孫正義さんの、はい、出身の市はどこということで、はいはい、1番、はい、佐賀市、はい、2番唐津市、はい、3番鳥栖市。懐かしいな、それ。難しいな。あ、鳥栖市。ありがとうございますという感じでクイズは終わりなんですけど、はい、ちなみに1問目が不正解で2問目は当たりました。3月25日に佐賀県で佐賀ドリームマッチが行われます。かつて J リーグや日本代表などで活躍した選手たちが佐賀に集結して、皆さんに素晴らしいプレーを見せたいと思っております。ぜひご来場いただき、その日一日をハッピーな日にしていただければというふうに思っています。一生懸命プレーします。頑張ります。それではスタジアムでお会いしましょう。